こんにちは。今日は11月6日、朝から晴れです。北の風が2ないし3メートル吹いておりますが、釣りやすい天気になってます。今日は今からチヌタイを釣ってみたいと思います。餌はウサギさんとカメさんマークの生ミックです。巻き餌は養殖用のペレットです。今から深さを測ります。深さは 21.7 メートルです。またしてもでかいようです。ちょっと慎重にいきたいと思います。さっきのエイパとなってしまいました。ちょっと引き方がバリっぽい引き方です。違った。
40センチ近いチヌです。タオルがあるよ。ほら。ちょっと大物のようです。いいよ。はい、こんな50センチぐらいのタイでした。今度もちょっと大物のようです。おお、すごい。私よりいっぱい釣っちゃダメよ。
絡んじゃった。上から上げてて、すいません。ごめんなさい。状態があります。はい、50センチぐらいの丸々と太ったチンです。今日の釣果は30センチぐらいのヒビレが1匹とイサキの28センチが1匹、チムが36か7ぐらいから50センチぐらいが2匹、チムが4匹とイサキが1匹、マダイが45センチオーバーぐらいが1匹でした。とても楽しかったです。ありがとうございます。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。これで終了したいと思います。